で、今日はマーラの紹介をします。本日は、子供動物自然公園ご覧いただきましてありがとうございます。よかったらね、僕じゃなくてマーラの方ね、見ながら聞いてもらえればと思います。小さい友達ね、ぜひ前の方入れてあげてくださいね。大人の方ね、場所譲ってあげてくださいね。ではね、まず、そもそもエンリッチメントって何かなっていうのは皆さん知ってますか？うちの園でエンリッチメントで毎月やってるんで、もしかしたら聞いたことあるかもしれませんが、エンリッチメント、この言葉の意味ですね、まず、エンリッチメントの円の部分はエンバロメンタル、環境っていう意味です。でリッチ、後半ですね、エンリッチメントのリッチの方ですね、リッチ、豊かっていう意味があります。動物飼ってるこの環境を豊かにしてあげて、動物が快適に過ごせるようにしてあげようっていう、意味の言葉です。じゃあなんでそもそも動物園でそんな考えが生まれてきたのかなっていう話をちょっとさせてもらいます。そもそも大昔ですね、動物園っていうのは珍しい動物を連れてきてお客さんに見てもらうっていう場所でした。で、その上で、まあ、新しい動物持ってくると、大昔はですね、まず何を食べるのかから研究が始まったわけですね。何食べるのか、それから、その次どんな身体能力なのか、どのぐらいジャンプできるのか、どのぐらい力があるのかとかね、それから、病気ですね、現地でどんな病気、どんな怪我を、その動物がするのか、また、日本なら日本、海外なら海外の動物園に連れてくると気候環境変わります。そういった環境で動物たちどういった、病気になってしまうのか、健康維持するためにどうしたらいいのかっていうのをね、一番最初動物園出来たての頃ですね、研究されてました。まず病気に対しては、飼育施設がね、掃除しやすい環境っていうことで、床がコンクリート張りだったり、ね、壁も水洗いできるような素材だったり、で質素なものだった、昔の動物園ですね。それから、柵がありましたね。天井まで柵で覆われてて、その動物がね、どんなパワーがあるか、どんなジャンプができるか、あるいは隙間をすり抜けられるのか、まだ分かんなかったので、かなり厳重に囲われてたっていうのが昔の動物園です。それから餌もね、何食べるのか分かんないところからですから、いろいろあげてみました。したらやっぱ好きな食べ物ってね、見つかるんですね。そうするとね、飼育係もね、喜んでその餌をあげるわけですね。動物も喜んで食べてくれます。で、その当時はそうやって珍しい動物を、飼育して生きながらえさせるっていうのが、評価されたわけですね。動物園で動物飼ってて、その動物がしっかり生きているというので、その当時は評価されてました。で、そのまま飼育続けていますと、次の問題、好きなものばっかりあげているとね、人間と一緒ですね、生活習慣病、まあ、動物の場合はそうは言わないんですけど、太ったりとかね、あるいは寿命が短くなっちゃったりとかっていう問題が出てくるわけです。で、太ってると何が良くないかっていうと、その当時ね、繁殖がうまくいかなかったんですね。太りすぎちゃって、交尾する動物、うまく乗ができない、乗れないとか、そういった問題が起きて、その当時ね、好きなもんばっかりあげてたら動物太っちゃってうまく増えなかった。ゴリラがバナナを食べるっていうのはね、その当時のイメージですね。今動物園でゴリラにバナナあげてるところってね、ほとんどないと思います。ゴリラはね、草食で葉っぱとかね、食べてる動物なんですね。で、そういったところがあって、その中でじゃあうまく繁殖できるようにっていうことで育てていく中で、いよいよこのエンリッチメントっていう考え方が出てきました。動物を本来により近い姿で飼育して、動物にもストレスなく、そういった行動だったり繁殖に関しても本来と同じようにお客さんに見ていただける、動物も、幸せだし、お客さんにとってもね、わざわざ海外現地へ行かなくてもここで本物が見れるよっていう、そういう展示を、そういう動物園をっていうのが今のエンリッチメントの考え方です。で、このエンリッチメントっていうのはね、大きく5つに分かれています。まず1つ目、餌ですね。最初のエンリッチメント、野生本来の餌となるべく近いものをあげよう、それからなるべく近い餌の、見つけ方、取り方をできるように餌をあげようっていうのがまず1つ目、最初のエンリッチメント。で、次にですね、今度、社会エンリッチメントって呼びます。群れで本来暮らしている動物はなるべく群れで飼ってあげようとか、単独で
暮らしている動物をわざわざ何頭も同じ場所に入れるのはやめようとか、なるべく本来の社会性と同じような、状態で飼えるようにしよう、社会エンリッチメントですね。で次、認知エンリッチメント、これは、かなり知能の高い動物に対してですね、頭を、使ってもらう。野生でもいろんなところでね、やっぱ頭を使ってそういう動物は生きてます。そういった動物に対して単調な、飼育環境でいつも同じ餌で餌も、探さなくてもそこに置いてくれるなんていう環境だと頭使わなくなっちゃって、それもつまんないので、動物種によってはそういうところも、エンリッチメントとして、例えばね、道具入れてあげたりとか、ちょっとねおもちゃ入れてあげたりなんていうところもこのエンリッチメントに含まれます。それから次、感覚ですね。感覚エンリッチメント、これはね、匂いとか音とか、あと、少しねこの天井の中にちょっと登れるような高台を作ってあげると、それだけで動物の視界も開けますね。まあ登る動物はですけどね、そうやって見た目もね変化、いろんなものが見えるっていうのもまた一つエンリッチメントです。それから最後5つ目、空間ですね。先ほど最初にお話しした単調なお掃除しやすい清潔に保てる飼育施設から、なるべく本来暮らしている環境に近い形にしてあげよう。木の上にいる動物は木の上に、草原にいる動物は草原に、森の中にいるなら森の中のような、水浴びするなら池を作ってあげようとか、隠れ家が必要ならねシェルター入れてあげようとか、そうやって本来暮らしている場所に近いような形にしてあげよう。これが最後5つ目ですね、空間エンリッチメントね、エンリッチメントっていうのはこういう考え方で今動物園が、取り組んでる、ものです。ただねこの話はね、エンリッチメントっていう名前はつきましたが、一生懸命やってる飼育係はそんな名前がつく前からもうやってるんです、ね。僕実はねこのマーラね、普段ねお手伝い入る程度なんです。で今日ねメインでやってる先輩がね今日お休みなんですけど、先輩ねものすごくよくやってくれてますので、今日はそれをねせっかくなんで紹介しようかなと思ってこのマーラのお話をしに来ました。よかったらね近く見に来ていただいても大丈夫ですのでね、聞きながら見てくださいね。でこのマーラですね、本来はですね、野生ではねかなり広い範囲動くと言われています。でただねそれはね、動物園ではやっぱ飼育スペースっていうのは限界があります。なのでこの環境の中でもね退屈にならないように、たまにね、この今皆さん見ていただいている群れを一個左の隣の空間まで広げてあげてね、ちょっと広くしてあげて、で先ほどの匂いだとか見た目もねそれで少し変わりますので、そういったエンリッチメントにもなるかなっていうことで、たまに広げてあげたり、それからね野生下ではね、マーラっていうのはねペアでもしくは小さな群れを作って、暮らしている動物ですね。これもねまた動物園難しいところでね、マーラ、下肢目ネズミの仲間です。ネズミ残式に増えてしまいますので、現状はねオスメス分けて分かっているところですね。で、野生ではね、地面に穴を掘ってそこに隠れて暮らしています。でこの展示場もですね下はちゃんと土になってます、掘れるようになってます。今皆さん向かってね右前のところ実は少し掘ってある穴がありまして、結構ね深く今掘ってくれてます。あそこのとこですね、深く掘ってくれてて、今日軽いからライトなくても見えるかな。でこれもね、落盤しない程度に掘りたい時は掘らしてます。落盤がないようにと、よかったらね順番で見てくださいね。そこのね、まあ、自分で掘ってます。落盤しないようにと、それから向きですね、ここ下ね地面ねコンクリート入れてないんでね、こっち側に来られちゃうんですね。まだ出てきちゃいます。ならないように、穴の向き次第ではちょっと埋めさせてもらってるんですけど、今回ね今ちょうどいい向きに掘ってくれてるんで、そこはね、自由に掘らせてます。掘るときはね前足だけじゃなくて前歯も使って、掘っているようですね。それからね餌ですね、餌は、本来草食、草を食べている動物です。動物園では今ね、モルモット用のペレット定食ですね。それから人参とさつまいもと小松菜をあげてます。でただね、毎日毎日同じ餌じゃね動物も飽きちゃいますね。たまには
好きな、違うものをということで、これもね不定期で、あ、どうぞ前出て、よかったら開けてあげてください。今ね不定期でね、今日はね菓子の葉っぱとこれからね笹入れてあります。ここにね笹一本ね見本で持ってきたんだけど、ちょっとごめんね。この笹ねすでに食べられてるんですね、ちょっとね。ここね、これね、これマーラの食べ跡じゃないんです。なんでしょう、コアラはねユーカリなんだな、コアラじゃないんだな。そう、でもね園内にいる動物です。怠け者はね、うちはねキャベツとかね食べてるよ。キャベツとかさつまいもとかぼちゃとか食べてる。これはねレッサーパンダです。レッサーパンダが、昨日の夜食べた笹、さっきもらってきました。今日の朝ね、交換したやつ、まだ葉っぱがたくさん残っていたので、もらってきました。でね、今中にも入れたってね、中のもねこのぐらい葉っぱついてたんですけど、さっきお昼に入れたらねもうかなり食べちゃったかな。このレッサーパンダの笹はね、動物園内ではね他にもねカピバラにもあげてる。それからね今コアラっていう話があります。コアラはねユーカリ食べます。でこのコアラにあげてるユーカリも、実はね動物園でね再利用してます。動物園内ではキリンとか、それから、ワラビーとかカンガルーなんかにね、あとクオッカも今ちょっと食べてるかな、ね、ユーカリ入れてあります。ユーカリの話するとね、毒あるんじゃないんですかってね、たまに聞かれますね。動物園で今あげてるユーカリは、動物園が決めてる農家さんから買ってるユーカリなんですけど、その農家さんでは、一応その一般的に毒って言われる成分は、ユーカリに含まれていないという検査を、もうかなり昔なんですけど、定期的に行っていた頃に一回も、毒が出なかった、もしくは出てもかなり微量で動物に影響なかったっていうことで、今はちょっと検査はしてないんですけど、その当時の結果をもとに大丈夫だろうっていうことで今、再利用ですね。まあこれも一つエンリッチメントですね。普段とは違う餌をっていうことでユーカリも使ってます。実際に動物まだ影響出てないですね。ユーカリの種自体はオーストラリアの地元のものを使ってるはずなんですけど、なぜかね日本の、土地で育ててるそのユーカリは、今のところはねそういう有害なものはほとんど含まれていないっていう感じですね。でこのマーラですね、だいたい飼育下の寿命ね7年から14年ぐらいと言われています。この動物園の、うちの園内の記録で言いますと、この間ね2003年ですね、オスが1頭ね、亡くなってしまいましたが、その子がね、2007年生まれで16歳まで、もしかしたらね知ってる人いるかもしれませんね。こっちのあのメスのところに一緒にいた、あの去勢してたオスですね、あの子が、16歳まで来ました。今生きてる中でいうと、メスの方の今見ていただいてる群れの中に、耳のね左側にね黄緑色のタグをつけてるメスがね、今2009年生まれで、今生きてる中ではこの子が最高齢になります。でね、このマーラね、さっきも言ったように齧歯目です。物をねかじりたいっていう欲求がとても強い動物です。なのでこれね1週間ぐらい前に入れた枝、カシの枝なんですけど、葉っぱ食べ終わった後もね、こうやってね、皮までガジガジかじっちゃいます。ね、こんな感じ。枝までガリガリかじります。で、中入ってる枝もね、そういった目的で、入れてあります。葉っぱ食べ終わっても、少しの間はね、こうやって枝そのまんま入れて、かじれるようにしてます。枝はね、この今入れてるのはね、桜の木が一番近くに見えますね。中入ってるその皮がかじられて、ちょっとオレンジっぽい、茶色っぽい、木が見えてきている枝ですが、これはね、この間のあの大雪で折れちゃった枝を中に入れてます。桜はね、かなり弱い木なので、基本的にはね、剪定するときはかなり慎重に剪定しなきゃいけないんですけど、今回はね、雪で折れちゃって、ただ捨てちゃうんじゃもったいないっていうことでね、もらってきて、かじり枝に入れてます。ね、葉っぱがなくてもこうやってね、かじったりするのに使ってくれます。それからね、カシの枝もこれ今日お昼にさっき入れたばっかりのね、葉っぱついてるやつはね、新しい枝です。これもね、園内でね取ってきたものですね。お客さんの通る園路の上、油
危ない枝があったり、それからね、森の中もね、定期的にやっぱ手を入れてあげないと森もダメになっちゃいますので、そういったところで出た枝はね、こうやってもらってきて動物にあげたりしてます。他にもね、今ちょっと冬なので葉っぱないんですが、コナラとかクヌギなんかも、このマーラには使ってます。あとは今レッサーパンダからもらってきた笹ですね、こんなところで使っています。それではですね、この後、その隣のスペースですね、今何も入ってないんですが、一応この後今日も、開放してちょっと広くしてあげてね、マーラたち自由に、過ごせるようにしてあげようと思います。夕方の餌の時間にはね、またこっちの今いるスペースに戻しちゃうんですけど、それまではね、マーラたち真ん中のエリアまでは、自由に行き来するように広げておきますので、この後もお時間許す限りね、ぜひマーラたちの動きを見ていただければと思います。それでは私の話はこれでおしまいになります。本日は、お集まりいただきましてありがとうございました。